大さんこんばんは、リテです。今回は Wii パーティーやっていきたいと思います。いや久々だね、 Wii パーティー。何ヶ月ぶりだろう、半年ぶりぐらいにやるかもしんない。で、アンテナの達人で今回マリサ、アリシャ、ステファニーでねやっていきたいと思います。でね、これ実は僕ね、つい最近ね、チャンネル登録者数100人になったんですよね。いや本当にありがとうございます、めっちゃ嬉しいっす。もう3日2晩喜んでた、本当。じゃね、これキミコススーパースターやったことあるね。でさ、チャンネル登録者数100人になってさ、なんかすごい喜んだし、なんかそうだね、なんか本当にね、これからも頑張ろうっていう、なんかあれきっかけになるからね。いや本当に嬉しいね、ありがとうございます。どけー、ちょ待って、ウィーパー、ちょっと待って、よいしょ、はい来た。ちょっとだけ優遇してちょうだい。これ100人だから、これ本当にスーパースターだから。でね、最初はね、あんまり登録者とかあんまり気にしてなかったんだけど、なんかね、95人ぐらいになってから、これワンチャン100人いけるんじゃねって感じになったね。だから95人ぐらいから結構気になり始めた。どけ、よし来た。これがスーパースターよ、ありがとう。ここサメにするわ。やっぱ調子いいね、これがね、なんかね、100人パワー、ありがとう本当に。はい。でね、100人で何ができるってなるとね、まず100人だけで、僕の登録者さんだけで、あれだ、バトルロワイヤルができる。フォートナイトとか。あとね、友達100人の歌もできる。友達100人できるかなってやつ。お。1v3 か。で、これ勝ちたいな。なんだろう。うわっ！これか。これ、運ゲーな気がすんだよな、普通に。はい。はい。タン、タン、チャン。タン、タン、タン。A、ドイツ B! やるじゃん？いやーでもなー、なんか、どれにしよう。十字ボタン、十字 A! お、ステファニー、どうした、ステファニー、ちょっと待って、どうしよう。十字、よっ、来た、マリサ。でもマリサって結構出るよね、僕の動画に。いきます。A、B、あ、いや、まだある、まだある。はい、はい。A、B!え、もう何も言わない。もう B って言っちゃってるからね。いきます。これ出すとかやばいな。いきます。うわこの二人、緑と黄色の二人、あいつら何もしないからね。いや、何もしないは嘘だけど。よし、行くぜ、ミニゲーム。なんだろうな。なんか、やったことないやつ。のね、なんか、前調べたらね、やったことないやつもうなんか、ないらしいんだよね。もう全部やったことあるみたいな。もうこれもだってやったことあるしね。これコツなんだけど、まずちょっとだけね、振るの。ちょっとだけ振って前に出るの。で、あの二人はバカね。で、ここら辺からちょっと温存し始めるの。そうしたらね、なんか、いい感じになるんだよね。で、真ん中行って満タンだったら、一回振る。これの繰り返しで意外とね、いける。まだだよ。まだまだまだ。まだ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 。落ち着け。焦るな。いや、もう今ね。今めっちゃ振る。今めっちゃ振ってるね。今、ちょっと待って。緑、お前、名前なんて。ごめん、忘れちゃった。で、はい、はい、はい。あ。もうなんかめっちゃ一列になってんじゃん。アリかな。はっ6。おう、まあまあまあ全然いい。まあ何も問題ない。いやー何もない中面白くねえ、これは。いや面白いけどね、このゲーム。おいや、僕だけは勘弁。よし、もう全然 OK。 こいつがステファニーだっけ。ステファニーとマリサと、あとなんだっけかな、グーテンタールだっけ、なんかそんな名前だった気がするんだよな。よーし。なんでもいいよ、もう。なんなら全部得意。これ、マリカーか。そうだ、ちょっと待って、これどうだっけ、操作。なるほどね。マリカーゲーですわ。やるわ。いや、僕実は最近ね、なんか音楽にもハマりつつある。てかもう音楽ってもう僕結構好きなんだけどね。もうずっと前から好きで、最近なぜかね、ジンさんの曲聴いてる。カリローデイズとか、なんだろう。どけとか作ってる人ね。なんかあの人の曲にまたなんか最近ハマりつつある。
なんかね、もっとなんか昔ハマってたんだけど、ハマってたっていうかね、結構僕が小学 4,5 年ぐらいの時からっていうかね、なんか最初お兄ちゃんが聞いてて、それに影響されてボカロ聞いたみたいな、そんな感じなんですけど、最初はあんまりボカロ好きじゃなかったね、あの小学3年生とか4年生の頃。だから5年生かな、聞き始めるようになったの。なんか危なー、ちょっと待って、うわーめっちゃ危なー、それシンプルにめっちゃスリップする、待って。で、なんかそのなんかまた人材 なぜか最近またハマってさ、危なーと、うーわ待って、これ、ま、危くねってなんだ。ちょっと待って、僕どれ、あ待って、僕青か、見て、待って、黄色見てた最近、あーやばい、まあどっこいってかね、もうこれ事故じゃん、事故普通に。でね、ジンさんってね、ジンさんの曲ってね、本当になんかたまにハマる、たまにハマるぐらいがちょうどいいんだよね。あのね、あの人の曲を毎日聴いてたらね、多分完全に中二病になる。もうなんなら今ね、たまに聴いたレベルなのに中二病になりつつあるからね。いや、まあちょっとだけ持ったけど、あの人の曲ね、なんかかっこいいっていうか、なんか本当に好きなんだよな。でね、曲聴いてるとね、なんかね、創作意欲も湧くんだよね。だから最近ね、こんな感じのなんかロゴ的なのも、なんだっけこれ、あ、そうだ、そう。で、ロゴ的なのも作ったんだよね。まあダサいとか言わないでね。もう自分めちゃくちゃ気に入ってるからね、ツイッターのアイコンにもしたわ。だからね、やっぱり音楽ってすげえなーってなってる今。お、うわ、いいなー、ゴーレム。ゴーレムじゃない、これ石像か。動く石像ってみんな知ってるかな。なんかあのドラクエのモンスターなんだけどさ、あれもしも現実にいたらやばいよね。なんか美術館とかにいてさ、動く石像いて、こんにちはっつってめっちゃ動くみたいな。ごめん、なんでもない、ごめん、何言ってるんだろう。ちょっと今日テンション上がってるわ、なんか久々に。なんか最近、お、え、いや僕は勘弁、下がりたくない。はっ、ステフォン、うーわ最悪、もうちょっと丁寧に下ろしてほしい。うーわ、やられたわ。これ僕ビリか、実際っていうか。これはこれか。これ僕ね、超得意だからね、負けたことがないレベル。負けたことはあるけどね。86、ハム、いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9で、1、2、3、4、5、6、はい、ここだと思うんだけどな、どうだろう。だ、僕最近ね、家でステーキ食べた、久々に。なんかまあステーキって言ってもみんなが思ってるほどもう高級っては感じないんだけど、うわっ、でも僕1位、やっぱ完璧、さすがだわ。で、7走ってたけどな、そうだ、ステーキ食べた話。なんか久々に牛肉食べたからすごい美味しいってなった、それだけ。でさ、最近なんかあ、ん?振らない。おっ!なんか嬉しいけど嬉しくないんだけどな。なんかわかんないけど。はい。6。はぁ、まあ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 。いやー、微妙。待って、ワン、ツー、スリー、フォー。おっ!これでステファニー、恨みを返す。はっ!誰だお前?おっ !1 位だ!うわ、やっと、下げるだけかよ。うわ、下げるだけか。うわ、違う。ワープしたかった、ワープ。わ。ちょっとだけ期待しちゃった。あー、頭が痛いわ。頭痛てて。でさ、最近さ、なんかあれだね。なんか、ちょっと急に真面目な話になるんだけど、新型のウイルスが流行ってるじゃないですか。あれ、なんだろうね。なんか大切な人が亡くなってからなんか気づくみたいな、あんな感じね。まあ、お、赤、戻れ、はい、来たー、残念でした、下がってください。いや、もっと下がって、お前もう落ちたな。いや、やっぱりね、人の なんて言うんだろう、ごめん、なんでもない、いや、なんでもある、ごめん、なんでもある、なんて言おうとしたんだっけ。やっぱ人の努力をね、踏みにじるのは良くない。ステファニー。お前のこと言ってるんだ。あ、これ得意。いきます。ふぅ!任せて!僕流行りとか、猫の手にゃん。
よいしょ、早っ。トップクラスに早い。なんかね、こういうフルゲームなんか僕得意なんだよね。なんか昔から強いみたいな感じがある。でもさ、玉ねぎ切った後ってさ、マジで目染みてさ、マジで泣いちゃうんだよね。ほんとこう、おやば、めっちゃ号泣しちゃうんだよね。6、おやっば。まあ、Wii リモコン、叩いてないは嘘だけど、なんだろう。僕、Wii リモコンにゴムのカバーしてて、それを、その上の部分を手のひらに、なんかこう、パンパンやってる感じ。あ、みんなさ、Wii リモコンにゴムつけてんのかな？僕は普通につけてるけどね。なんかね、なんとなくゴムつけてる。落ちろ。よーし！ざまあ見やがれ。これ、どうやって泳いでるんだろうね。ごめん、ちょっと噛んじゃった。今日なんか、なんだろう。今日すごい噛んじゃうな。謎に噛み心地がいい。で、これなんかもうちょっと面白いやつ。このミニゲーム。これか。面白い。9秒、いいよ。みんなも数えてね、いきます。1、2、3、4、5、6、7、8、9！ これ来たでしょ？緑だけはぶられてる感がすごい。お前、名前なんだっけ？いや、みんな先に振っていいよ。残り物には福がある 6！ これ来たでしょ？はい。で、こいつステファニーでしょ？で、赤がマリサで、青がリテ、緑なんだっけかな？緑の名前がどうしても思い出せない。なんでだ。うわ、やるじゃん、やるやん。はっ、うわ、運よで、いきます。はい、7、全然 OK。 あ、で、ここ3位か出したらダメなんだ。いきます。ふん、頼む。最悪。いや、今までザマーとか言ってきたのが悪かったな。うーわ、天罰食らっちゃった。あ、アリシャ。そう、アリシャだ。ごめん、名前忘れてた、完全に。ごめん。アリシャね、アリシャ。はっ。戻れ。このミニゲームは、あ、これか。これどうだっけ、傾きゲーか。不要不急の外出。いいよ、任せて。得意だからこういうバランスで。見て僕の安定感。自転車走るな。見てこの安定感。一番左で僕、車全然大丈夫、何も問題ない。自転車、はい、残念でした。見てこの圧倒的安定感。ドルアーガの塔、やば、天才的にうまいじゃん。で、これでマグマルート脱回じゃないや、なんだっけ。まあ、このマグマルートをどう素早く抜けるかが鍵。はい、6666。いや、あ、オッケー、全然大丈夫。はい、6666。来たー。めっちゃスターバーストストリーム。いー、やった。で、1と2ってなんだ？お、進めるー、奇跡。え、死んでない？あ、そうだね、このアリシャがこの先のゴロイバのところで5以上出さないとダメなんだよな。出せ、頼む。いや、何やってんだお前。そこは制しても5出す。うーわ、やってくれるじゃん。うわ、お、ステファニーもいた。そっか、そうなるか。でも、マリサは、まあ、どうでもいい。何これ？これ、やったことあったっけ？待って、真ん中のゴールを目指して迷路を進みましょう。途中にある2つの回転台に乗ると、ミーが目を回して操作がうまくできなくなります。ウィリモコンを横に持って、十字ボタンで操作、回転台に乗ると進む方向の操作がバラバラになる。操作が反転する的な？そんな感じかな。あ、でも確実に踏むようになってるわ。
はい。で、上、うわこれ反転どころ、待って、これむずい。反転どころの話じゃないんだけど、ちょっと待って。うわ、むずい。ちょっと待って、マジでむずい。これわざとじゃないよ、ほんとに。まあ、マジでわざとじゃない。ちょっと待って。上、ちょっと待って、上行きたい。上。待って、むずい。待って。あ、でも、慣れた、慣れた。あ、早くね？てか、その壁の高さなら乗り越えれる、普通に。過去一難かった、このミニゲーム。うわ！やば、お前。そういうところで謎の才能を発揮するんですよ、あんた。はい。まあ、そんなもんか。で、その先の、こいつ攻略しろ。やるやん。やれやん。ちょっと肩痛い。左肩が痛いな、ズカイは。左肩が最強に痛い。お、1v1 だ。僕が、あ、なんか指出てる、ごめん。僕以外。いや、でも僕がいいな。はい、来た。2位だからね。これ何？これね、もう前の予習あるからね。これね、ウィーリモコン振り続けないとダメらしいね。いきます。多分そうだよね。いきます。ちょっと真剣にやろう、マジで。どりゃー雷の呼吸使って今。だいぶ差開いてたと思うけどな。残念でした。あ、でもこれ僕が攻めるとかそういうのはないよね、多分。まあそうだな。で、これが壊れると。いや、全然オッケーだね。で、ステファニー。うわ。噴火した。危な。うわー、やってくれたね。これ僕あんまり関係なくね？あるのかな？あ、関係ある、全然。やってくれた、マジで。やった、ほんとに。で、5ってどうだ？危ねえ。危なくねえわ。危な、死ね、それ。おお当たったんだが。砕けるぞ。これか。稲妻イレブンね。任せて。さ、稲妻イレブンさ、なんか発売がまた延期になったらしいね。まあ、知ってたって感じだけどね。稲妻イレブンはね、王が、ジオウがやってた、ジオウが。それ以外はね、まあ、稲妻イレブン GO とかもやってたけど、ダークの方やってたね。もう、なんか分かってほしい。これみんな上手くね？まあ、みんな GO 円自習。よし、僕も GO 円自習だからね。あ、GO 円自習やか。GO 円自習じゃないな。GO 円自習やだ。名前間違えた、普通に。矢がなかった？うわ、マジ？でもこれで戻れば問題ない。なんかこいつさっきも66出してなかったっけ？え、やばっ！え、運良すぎひんか、それ。は？は？あぶねえ。いや、マジでヒヤヒヤした。うわ、厚化粧ありっしゃ。なんかマリサがかわいそうに思えてきた。ここまだ序盤よ、序盤。え、そんなシステムなんだ。容赦な。ここで僕がいい目出さないと。2。お、1v1 だ。いや、全然 OK。で、これで1位の、なんだっけ、ステファニーか。違う、アリシャだな。アリシャを戻せばいい。何これ？フルーツ、何これ？これは初めてだな。フルーツ記憶バトル。最初にフルーツの位置を記憶します。5個のフルーツが隠されているので、何番のフルーツだったか順番に当てていきます。先に3個当てると勝ちです。切り株の上に並んだフルーツの中から正解。記憶ゲー僕苦手だ。暗記ゲー苦手。待ってね。フルーツの位置、待って。サクランボ、ブドウ、みかん、オレンジ、リンゴ。バナナ、サクランボ、オレンジ、バナナ。やべえ、サクランボ。
さくらんぼ、ぶどう、さくらんぼ違う。バナナかみかん。いや、バナナっぽいな、ここ。さくらんぼ、待って、ここさくらんぼは確実。ここは絶対さくらんぼ。あ、マジか。でもバナナだと思うんだけど、どうだろう。バナナ、いや、バナナだと思う。はっ。え？え、じゃあなんだろう。え、じゃあぶどう違う。あ、ぶどうじゃないと思う。いや、リンゴではないと思うけどな。これでダメだったらオレンジ行くわ。ほら、いや待って、サクランボ。いや違う、サクランボだから、いや、オレンジ。でも、コンピューターも意外と記憶力めちゃくちゃ高いと思ったら、なんか低かったね、意外と。やった。で、ここはサクランボ 100%。そこなんだっけか。待って、サクランボ。え、でもここバナナじゃない？ブドウなの、そこ。全然覚えてないよ。うわ、で、ここサクランボ、サクランボ。ここサクランボ。そこ、唯一覚えてないところ。どうしよう。で、いやでもリンゴじゃね？消去法でリンゴ。どう？あ、やばい。そろそろやばい。え、じゃあなんだろう？あ、でもサクランボっぽい。いや、バナナではないと思うんだよな。多分そこサクランボだと思う。あれ？だ、ここサクランボ。あ、これはもう覚えてます。これは確実にサクランボ。で、ここでステファニーが当てたらやばい。ステファニーじゃないや。なんだっけ、アリシャだ、アリシャ。名前間違えちゃう。で、そこで、リンゴだったと思う。いい、残念でした。そこ、リンゴです。は？いや、ここで負けるのはでかいだろ。やばい。これはまずい。これ、登録者100人記念、なんかゲーム実況じゃないんだけど、なんかな、勝ちたいな、せっかくだから。これか。唯一得意なやつ。これもアンチゲーなんだよな。いや、アンチゲーじゃないんだ。手品ゲーか。お前だよ、お前。緑のアギシャ。あ、待て、真面目に。さ、あ、それ僕、バーテンダー行ってみたいな。なんか、カクテルとかね、大人になったら飲んでみたいな。おお、びっくりした。やめて、そういうの。フェイントマジでびっくりする。これ。あのね、カクテルとかね、なんか僕、カクテルの作る動画見たことあるんですけど、なんか本当に綺麗だし、美味しそうって感じ。本当マジでマンジーって感じ。よし。とにかくこいつを1にしてダメ。こいつがビリじゃないとダメない。本当に。はいはいはい。遅い。遅い。僕の千里眼でまだ見極めてるわ。はいはい。オッケー。全然オッケー。余裕すぎて草生えた。全然笑ってないけどね。草生えたってリアルで使う人いんのかな？僕ゲーム実況ぐらいでしか草生えたって使わないんだけど。お、お、これ来たでしょ？お前バカだな、お前。あんなにさっき暗記力高いです、みたいな。記憶力が高いですみたいなこと。おい、待て待て、焦らすな。落ち着けって、そんな早くしても意味ない。意味ない、意味ない。これ、100% これ。いや待て、100% はそう。92% ぐらいこれ。8% 違う。は、あ、マジか。いや、でも全然お、OK ではないな。OK ではない。まあでも、こいつがビリだったの嬉しいな。こいつってアリシャのことね。で、僕がマリサより、いやでもマリサは別に、マリサじゃない。マリサはね、全然、もう、こいつめちゃくちゃ圧倒的最下位だからね。別になんてことないんだけど、僕が2位じゃないのはちょっと悔しいですね。はい。で、ステファニーもなかなか強敵なんだよな。なんだかんだ言ってちょっと怖い。でも僕も結構危ないな。で、マリサ、お前はね、とにかく、マグマルートにしなきゃいい。でもいい目指すじゃん。危ねえ、危ねえ、あそこで UFO 使われたら終わってなかったね。僕が連れてはいかなかったらいいんだ。はい、頼む。6636。お、全然嬉しくはないけど。オッケー。6666666666。いやでも確かに6。確か、UFO 乗りたかったな。で、頼むよ。6出すな。頼む。はい。はい、おめでとう。ありがとう。君のおかげで編集が少し早く終わると思う。ありがとう。君のおかげで編集が楽になるよ。あー、嬉しい。ありがとう。おめでとう。本当におめでとう。めちゃくちゃ感動した、今。あ、泣きそう。あー、嬉しい。僕がアリシャでした、実は。僕、アリシャを操作してました、実は。僕がアリシャでした。リテって誰ですか？嬉しい。勝ったー。嬉しい。いやもうね、最初ね、マグマルート行った時、本当にどうなるかと思ったけどね。
いや嬉しいな、やっぱりな。僕後半全然何もしてなかったよね。寝てたのってぐらい何も動いてなかった。じゃあ終わるか。じゃあ最後に本当に登録者100人ありがとうございます。なんだろう、本当に僕趣味程度で本当にゲーム実況動画上げたり、まあたまに五右衛門のゆっくり PV とかもアップロードするんで、もう本当に暇な時に見ていただけたら嬉しいです。それじゃあご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございましたっていうのめちゃくちゃ初めてかもしれない。それじゃあバイバイ。